どうもこちらめめです。今日も神 VS 神の解説をやっていこうと思います。では見ていきましょう。まずこれ DT4 かな。DT4 で、マファさん左側から組んでますね、はい。緑ハッカー。DT4 組んで、エルミノちょっと置きミスか?エルミノちょっと置きミスして、若干リカバリーに時間がかかってますね。さあ、その間に、結構組まれて、黄色ハッカーのサンダブ。サンダブで手取り進むものの、2ライン来ましたね。さあ、平積みで、赤ハッカーの4、いや、4連か。じゃない、2ダブの4連にした、じゃない、5連鎖じゃない、6連、うわぁ。なるほど。6連鎖、はい。平積みで6連鎖、じゃない、平積みで6連鎖じゃない。もう、わけわかんない。平積みで、火力を送って、さあこれはアイスピン、しかしアイスピンミスって致命傷になるか。6連打たれてでかいぞ。ギリギリか、いや刺さるか、いや無理、ん無理か、無理か、ちょっときついな。仮に耐えたとしてもまあ自利品なんで、まあ無理でしょう。うん、さあ DT4 で、さあ DT パフェルートで、DT パフェ取れますね。これエルミノ、大ミノで。さてそれ見て、しっかり見てますね。こっちの画面見て、パフェ飛んでくるんで、しっかり黄色を捨てずに、黄色で発火してきましたね。無理せずに。さあ5連打たれて、まあ穴バラは来てる。ドネイトして、黄色発火の2連。ああ、その黄色のライン見るの早いな、本当に。さあ、しっかり、できるだけ積もって、2ダブの3ダブにしたら、でかい。あ、これだけ、強化すれば、返ってこないだろうと思って、おそらく、同時消しを増やしたんでしょう。さあ、T スピンダブルから、テトリスボリー。これは、青ハックか。どうなってんだ、これ。ニトリの3ダブ。さあ、綺麗に、同時消しで消えますね。3連に対して、テトリス、どうだ?後打ちで、ギリ、ちょっとだけ帰る。ほんのちょっとだけ帰るのは、まあでかいですね。さあ、先読みして、テトリスから、ティースピンダブル。2ダブ、後打ちで返す。テトリス、ティースピンシングル。これはどうだろう。あれか、1回分受けてるんで、相手に変わりましたね。ティースピンダブル、テトリスと。4連は返せないんで、これ受けてから、T スピンダブルと。これこう食っていくが、このまま時間が長引いてると、ちょっとマージンタイムが来るんで、まずいですね。紫赤の2連。さあ、黄色で紫見てなかった、で、来てなかったんで、黄色で妥協して、回して単発。さあ、これ2連テトリス。刺さると思って、2発一球打ちましたね。あ、これ緑引けても、まあ、2連鎖しかないんで。まあ、しっかり一気に火力を食って刺していくと。まあ、これはいいですね。まあ、ちょっと紫がま、引けてなかったっていうのがでかかったかな。うん。さあ、これ間違えてホールドしてしまって、パフェあったけど、ま、逃してしまう。まあ、しかしま、パフェは逃しても、その後全然、綺麗に組めるんで、パフェ済みっていうのは。まあ、そこまで問題はないんですね。さあ、緑ハッカー。まあ、でかいぞ、緑ハッカーされると、これ。今のも多分、しっかりこっちの地形見て、あ、引けるかなーっていうのを判断してるんですよね。戦ってるとわかるけど。さあ、8連鎖打たれて、だいぶ競り上がる。ちゃんとね、テトリスのことも理解してるっていうのが、まあ、マフマフさんの強みの一つですね。エルミノまで掘って、これ黄色ハッカーか。黄色ハッカー間に合う。4連で、さあ完全総裁か。さあ緑で発火した2ダブ。2ダブ。いやーなんか形いいな、残しいな。赤ハッカー 2個振らない。さあ発火して、これ結構でかいぞ。
4連鎖の5ダブか。さあ、なんとか操作やってて、おっと、エルミノのとこ、置くとこに、キーミノを置きミスしてしまう。さあ、この置きミス致命傷になるか。ラブイ消しして、しかし、どうだ。赤で単発打って、おっと、マージン入ってるのかな、多分。マージンが入ってきたように感じますね。3ダブ打たれて、かなり振ってくる。ダブル消し、ダブル消しと。うーわ、やーべえ。何が起きた、今。何が起きたっていうぐらいの大量の同時消しが、やばかったですね、今の。さあ、マージン入ったの確認して、もう超大量同時消しで追い打ちしに来た。しかし、まあ、ギリギリ耐えれましたね。かなり、しかし、びっくりした。さあ、赤ハッカレ、これは耐えれんのか、でかいぞ。7連鎖。無理ですね、はい。さあ、あの大量同時消しで、まあ、ちゃんと返せない量を送って、その間に組む時間の猶予を、自ら作って、7連鎖組んで刺していくと。まあ、マージンも多分入ってたのかな。それ込みの7連鎖なんで、かなり火力でかいですね。さあ、これ DT パフェで、パフェ取れる。さあ、しっかりできるだけ紫を積もってから紫ハッカー。これね、まあ、積もる数もしっかり積もっとくっていうのも重要ですね、やっぱり、不要側は。できるだけ積もっとくっていう。さあ、ジェイミの2回連続で置きミスして、これ痛いぞ。ちょっとリカバリーどうしようかなって迷ってる。さあ、なんとか T スミンにして火力を送りながら、あ、どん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 リカバリーしてますね。あ、これは悪くないリカバリーだと思う。しっかり火力を作りながらリカバリーしていたので。ヒースピンダブル、ダブリ消し。綺麗にテトリス折りと。あ、これでもう問題ないですね。さあ、緑ハッカの2連鎖。こっちは地形がかなり。赤ハッカ、4連。4連に対し、どうだろうこれ。ちょっと振りましたね。T スピンダブルテトリスの方が少しだけでかかった。T スピンダブル、ドネイトでシングル。ちょっとだけ後打ちで返す。ここもドネイトですね。シングル。さあ、どうだこれは。ちょっと積み込んでいきたいですね。さあ、積み込みに行って、紫発火するかと思ったら、せずに、おー、なるほど、そう伸ばすのか。伸ばし方、見んの早いな、やっぱり。さあ、うまい感じで伸ばして、7連鎖。これはでかいですね。ギリギリ耐える。あ、T スピンダブル打つけど、この3ダブの位置完璧ですね。あ、今のは無理だな。まあ、3ダブの位置が適量で、なおかつ、まあ、短い同時消しなんで、いや、強いっすね。やられたな。もう一個見ていきましょう。まあ、ちゃんとね、やっぱり、させる場面でね、追い打ちしてくるんだよね。よく見てる、本当に。さあ、これは T スピンミニから BTB つけて T スピンダブル。テトリス打って。これ中開けテトリスですね。さあ、かなり火力が出そうな地形ではある。さあ、埋まる。ああ、ちょっと自陣見てたけど、あ、引けなかったのか、ちょっと無理すぎたのか。で、刺さってしまう。さあ、これ、開幕 T スピンダブルからインペリですね。俺の好きな開幕の一つである。青ハッカー、青ハッカー1、2、3、4。4ダブかな？さあ、どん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  LJ イリュージョンと打ってって、赤ハッカー。さあ、紫ハッカー。引けるか？引ける。
化してきて、これ結構あるんで、警戒しながら積み込んでますね。受けに回る感じで。あ、こう同時消しにならないのか。ちゃんと7連8連になるんだね。1列目の青の盾さん同時消しになるかと思ったんですけど、しっかり連鎖になっていた。ちょっと穴場かなり来てるんで、早めに解消したいですね。さあ、4連鎖切って、掘ってって掘ってって、とりあえず火力を送る。さあ、3連。じゃない、4連。これを俺掘り連で、少しだけ送るけど、ちょっと穴場きついな。穴場がきついですね。きついけど、まあ、とりあえず総裁外して相手に火力を送っているが、地形が苦しいぞ。リスピンダブル。さあ、これは紫ハッカだったけど引けなかったのかな、多分。それとも紫ハッカに切り替えて引けなかったのかな。ちょっと正規ハッカルートが分からなかったですけど、まあ、結果的に引けずに刺さってしまう。さあ、この2連前消しは強い。こっちのパフェを阻止しつつ、さらにもう一回前消しなんで、まあ、強いですね。まあちょっとこれはずるいパターンだけど、まあ、テトリス打って、緑ハッカーか。さあ、こっち見ながら組んでて間に合う。いやー、今の変のか。早いな、操作速度。操作速度が早い。今の普通、大半の人間に合わないんですけどね。最速で置いてるんで、間に合った。ああ見るとやっぱ操作速度早いな。普通の人では引けない場面でも、あ、この方は引いてくると。はい、STSD で。STSD 打つ。3、4連鎖。これは受けてから相手に火力を送る。しかし1段弱か。1段弱ならまあそこまで影響はないが、青ハッカの連結2連打ってくる。あ、こちら地形いいですね。リースウィンダブル、テトリスと。今の受けてもよかったけど。STMV 警部。からここで STSD。しっかりどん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 。効率よく火力を送って刺していくと。これはまあ火力の作り方が良かったですね。比較的。それでまあしっかりコンスタントに火力を送って刺していくと。いい感じですね。はい、じゃあまあこんな感じで、まあ今日もお疲れ様でした。良ければチャンネル登録の方と、評価の方もぜひよろしくお願いします。では、ありがとうございました。